末田選手、ダブル第3位フィニッシュ、お疲れ様でした。後半の追い上げがなかなかいかつい感じでしたが、素晴らしい、お疲れ様です。ちょっと感想を一言いただいてもいいですか。きついしかもう出てこない2周しかじゃ、もうこれね、丹波100だったら5周するぐらいのボリュームなのに、もう2周でもいっぱいいっぱいなんで、もうたまんないですねいやーでも素晴らしい走りでした。いやちょっと期待しますもん、この、ね、次の丹波100もぜひ出させてください、はい、いやもちろんですよぜひ出てください。はい、まあでも正直ね、今までいろいろレースしてきましたけど、濃縮具合で言うとこのレースは多分一番きつい。いや、まあでもそれの言ってもらった方が気が楽にはちょっとなるんで、はい、多分ね、みんな聞いたら分かると思うんですけど、で、前回完走してる選手もここでリタイアリストの中に入ってますからねいや、本当にきつい、はい、エイド出てからのもうその最後の下りになるまでのこの永遠、はいはい、永遠に感じましたね。もう結構のエイド、22キロのエイドあるじゃないですか。そっからもう本当上りのパワーが全然なくなっちゃって、ね、もう逆に下り基調と思ってるからこそ、なんか上りが来た時に全然登れないみたいなありますよね。もう、はい、しかも結構斜度が急なんですよ、上りの。それもう延々と続く感じで、また確かにまだまだまだって5回ぐらい言ってましたそろそろ下りだろうと思って1周目で知ってるはずなのに、もうめちゃくちゃ長く感じました。あ、なるほど、最後のエイドからの10キロ同じこと言ってましたもう映像って何回かつぶやいたって言ういや本当そんな感じですいやでも素晴らしい走りでした。とんでもない。いやいや、石舞台の時よりも全然仕上がってんじゃないですか。いやどうすか、でも石舞台よりぶっちゃけ辛かったかもしれない石舞台なんか、まあ、アイゼンつけちゃう雪もそんな辛くなかったんで、はい、いやこれの方がきついですね雨でもう抜かるみは、ね、そうなんですけど、いやもうパンチがあるいいコースです。なるほど。いや、まあ、じゃあまた今後期待させてください。ありがとうございます。ありがとうございました。楽しかったです。ありがとうございました。